ペリー土屋の車の話。ペリー土屋の車の話始まりました。はい、今日は誰なんですか。いや今回はですね、ちょっとお二人にまた聞いてみたいことがありまして、はい、まあ言うてその車って事前情報ってあるじゃないですか、はい、とかイメージとか、うん、きっとこうだろうと思っていたけれども、うん、実際に乗ってみたらえめちゃくちゃ良くないっていう、あこれあこんな感じだったのっていう、あ そういう車って何かありますかっていう、売れてるやつですか。まあもちろんあの現行ってやつ、あそうですね、あの何でもいいです、はい、何ですか現行ですか、はい、現行でいいなと思ったのはやっぱりこう、うん、35 GTR 日産の、うん、あれが2007年から出てきて、うん、毎年毎年こう進化していくその過程が本当に進化してたんで、うん、ちょっとびっくりしました。どう変化してるんですか。普通は色変えたり、はい、ウインカーの位置変えたりそれぐらいなんですよマイナーチェンジって、うん、だけど中身がしっかり変わってるっていうね、うん、あれは大したもんですよあれ。さすがですね。でもあれでしょ、自分だって何言ってんのベストカーレギュラー持ってんだよこの人いやもうもちろん僕も GTR 乗ってるんですけども、はい、土屋さんほど僕はプロじゃないから、はい、それこそなんか GTR の進化のすごいハイレベルじゃないですか、はいはい、だから今までの GTR でもすごいなと思うから、それからさらにすごくなったのは正直言って分かんないんですよ。あそれはね、うん、あのその辺をワインディングだとか街中だとかインプレッションしても全く分かんない。分かんないですよね。全く分かんない。だから土屋さんの言ったことってものすごくなんかさ、学校で言うと大学院の試験問題出されたみたいで、ね、あとはあの GR86 とかスバル BRZ なんかものすごい進化したじゃん。今の現行の86を取れたもんね。我々は、うん、あなんだなんかちょっとガーだけ変えたんだなぐらいに思ってた、うんうん、乗ったらまるっきり違うじゃない、うん、86は正直言って僕はそんなに上手くないけども、はい、僕みたいな普通のねドライバーにとっても乗りやすいですよね、うん、乗りやすいです。だから本当になんか初心者っておかしいんですけども、初心者の方が86買ってもなんかあうまくいい車じゃん、うまくなった気がする。ソールはね、例えばベンツなんかもするんですけど、それこそ最初に買った車がベンツでもうそんな気持ちになれる、なるなる。すごいなんかそういうところを考えると、昔ほら腕が良くないと乗れないっていうんじゃないですよね、はい、昔のあのあれマツダの RX7、 あー怖かったですね。あれは、うん、素人は乗らないでくださいっていう CM だったよね。あの怖い。そうなんですか。いや本当にマツダの RX7 初代のね。そういったら MRS だもん。MRS やばかった。やばかったですよね。ちっちゃい空気あるよ。遠くで引っかかってました。いや本当ですよね。やっぱ素人乗らない方がいいですね。そこ本当に本当に本当ですよ。いやかっこいいなと思って、かっこめっちゃいいわけ MR2 ね、うん、買ってみたら俺もスピンした。それはでも今言ってることって結構レベルの高い話で、いや絶対そう普通の人が乗ってるんで。いやそうですよね。そうですよね。ねえねえ、そんなに飛ばさなきゃいいの。そうですよ。そんな飛ばしちゃダメだよ。そうそうそう、はい、わかりました。ちゃんと速度守ってください、うん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。いい顔してますね会長。そんなことないですよ。あの会長今日はどちらから来てくれたんですか。富山からです。富山から、はい、本社富山にね、僕昔付き合った女の子がいいんですよね。え会長に何の話。今度は、まあ、行きますのでよろしくお願いします。会長のちょっと自分史を見ていきたいなと思うんですけど、はい、お願いします。こういう年表になっているんですね、はい。日産に入ってるんだ。そうなんですよ、うん、であの高校を卒業された後に、うん、まず最初日野ですね、はい、富山日産自動車へ入社されていると。それから日野行ってんだ。そうなんですよ。これはね、富山日産で4年間いたんですけど、うん、たまたまやっぱり車が好きで一生懸命貯金をして中古車のダットさんを買いました。でいろんなことが壊れてきたもんだから、その整備の班長に、ね、お願いして、あのあんた家で整備やっとるって言うんだから俺の車を直してくれよと、うん、だ本人がね、日産の工場で夜やっとったわけだ、はい、だ周りの人に見つかったわけよ、はい、これはこれ、うん、日野時代ですね。これは日野時代ですね。あこれコンテスタですね。コンテスタです。これを販売していました。これいい車ですよね。日産はなんで辞めたんですか。だからそれであの自分の車を直させたら、直した本人が富山西さんの工場を使ってやったということで、さあそれはそうですよ。また私もまさか日産の工場でやったとは思っとらんわけよ、整備を。で結局私も左遷されて1ヶ月間一人の部屋に閉じ込められて、
うん、でそれをもう考えたんですけどね、うん、あこの機会にやっぱりやめとこうかなということで、そう、やっぱりそして、うん、28歳で三岡自動車の工業、馬小屋で、まあ、馬小屋これどういうことですか。これはね、そのね、2年も前にちゃんとね、貯金して自分まであの200何十坪買っとったんですよ、うん、41号線のところに、うん、ところがやろうと思ったら電話線が来そうなんですよ、その順はもう今からもう60何年前ですかね、うん、はい、60年前ですか。だけど俺はもう会社辞めてもし戻るし、もうどうもならんし、下がったら馬小屋が空いとったわけよ、農家で、はいはい、そこに車2台分入るところがあって、うん、まあ、とりあえずそこで仕事で、そこであのオープンしたのが馬小屋からスタートなんですよ。何をやったんですか、仕事って、うん、最初整備工場もやりたかったけど、整備工場の場合はそれだけの工具を買わなきゃならないし、うんうん、設備の寸法もやっぱりいるんですよ、うん、で板金塗装なら全然いらないわけよね、うんうん、で実際上は板金塗装なんだけど、三岡自動車工業と会館は上げて、うん、で私がやっぱり百何十人のユーザーも取ったから、うん、今度はそのコンテストがなくなったから何か売ってあげなきゃならんわけだ、うん、で日産のローレルを選んだんですよ、うん、であれを販売して、だから商売したけどすぐその月からいい利益が上がって、うん、その販売っていうのは、ええ、新車を販売してたんですか。そうです、日産のローレルの販売と当然頼まれるから中古車もやっぱりいっぱい売りました。そのこと、新車販売なんて、うん、一個人の、ええ人が売れるもんなんですか、新車を。たまたまね、手山日産に4年間おったもんだから、うん、私の先輩が係長だったもんだから、うん、その人にお願いしたら、あ、分かったら三岡君ちゃんとならローレル渡すぞっていうことで、それなりの仕切りでやっぱりくれて、そういう商売でスタートして半年もしたらもうちゃんと利益上がってくるもんだから工場も建てて、うんうん、あのまあ、工場もどんどん2つぐらい建てました。もう、うん、それで、あれですね、40歳で、そうです、40歳で株式会社三岡自動車を設立で、ね、2年後には東京にも進出されまして、で東京進出したその年に三岡会長は新しい事業を開始されるんですけれども、うん、あのずっと今お話聞いていて、まあ、中古車販売がすごく業績良かったですね、普通の例えば会社ですとそこで終わるじゃないですか、うんうん、いやずっと全国展開で、まあ、儲けていくっていう ね、 そうですよね。でもそこで新たに今度は新しい車を作ろうとかっていう、まあね、そこのなんか考え方ってどこから生まれたんですか。物を作ることがものすごい好きで、うん、もう没頭してるわけ、うん、だから作ることが好きなんですよ。でたまたま、うん、あの50cc のマイクロカーの時代がありましたね、あの、はいはい、原付きしやつ、うん、あこれなら俺でも作れるわけまで、うん、その前にはもうねバギーが自分も作っとったわけ、うん、あの 50cc の、 あの原付きなんかこんなもんやったら俺でも作れるなと思ってすぐ作ったのがシャトル車で、でもすごい、うん、あそれが42歳そうやかな、ね、まあ、シャトルかブルシャトル、そうですね、はい、これもね、はあ、どうせ作るなら違うで、かわいい、あの4人で、身体障害者の人が、うん、後ろから乗り込んで自分で運転していけるものにしたわけですよ、うん、これかわいいですね。これめちゃくちゃこれって今ですと、この順は免許も何もいらない作って、うん、あの各市町村にあの届け入れするとナンバーが当たって、うん、メーカーとはどうのこうの言われることはなかったんです、うんうん、これって儲かったんですか。これそうやね、工場建てる頃もね儲かったけど、うん、その後が急に免許証って言われか、うん、あの免許証も普通免許になったし、はい、だから途端に今まで200、230台毎月売れとったもんが、うん、いっぺんに十何台になってしまいました。あ、そうですね。工場、自転車感覚で売れたのが、今のスクーターと一緒ですよね。そうです。はいはい、感覚でね、なるほど。結局50何人おったけど、みんなやっぱり辞めてもらうとか、会社の配置転換して、一回工場閉鎖して、苦い飯はで2年ほど食いましたね。ここですね。そうですね、46歳の時。はい、そして、46歳、同じ46歳で今度はミニカーのボーイ、そうですね、うん、続々とミニカーをこう作られるようになっていくということなんですけれども、うんうん、でそのボーイを発表発売した直後に工場の閉鎖が、うん、そうなん、今度はこの順としては格好のいい素晴らしいものだったんだけど、うん、かっこいいよね、結局はもう法律が普通免許になったからもう乗る人がもう10分の1になってしまって、うん、三輪が、K だったんですよね。 K で3人の免許証はまだ未だに残ってはおると思いますけど、うん、それ持ってる人はこれ今も乗れる、今は乗れるんだけどね、今なかったからね、
遊んどったんでけえけど、まあ、おっかちゃんもね、あんたもぼさっと遊んどってもどこでも世界であちこち行ってこられていうもんだから、うん、そうするかと思って、たまたまもう弟がその時もうロサンゼルスにあの事務所借りて、その時やっぱりアメリカ社の中古車をどんどん輸入しとったんですよ、うんうん、でそこ行って見とったらね、たまたま SSK のレプリカしもんか、うん、そういうものを貸し取るのを見たんですよ、うん、ですぐね、ぼっかけてって捕まえてね、あんたこれどうで買ったのかと思って、うん、何ちゅう車やって、すぐ聞いたらフロリダにあるあのこういうメーカーがあるわけよ、うん、分かった、その名前でも教えてもらって、すぐ弟に、おい英語できるもんだから通訳一つ用意してくれよ、うん、今晩すぐもうフロリダ行きたいんやと、うん、いやおばあちゃんしかおらんかったで、おばあちゃんでもなんでめっちゃっちゅう、うん、おばあちゃんとフロリダあの行く前にロサンゼルスでちょうどあの12時のフライトに乗ったんですよ。会長あれですよね、あの確かにアメリカってなんか面白い車作るのがブームで、例えばフォルクスワーゲンのエンジンでね、あのジャガーとかフェラーリー作るとか、いろんなことしてましたよね。そういう時代の時にそれをキャッチしたってことですね。それが3分これで、でフロリダ5時間で着いた、それで8時からレンタカー借りて、その作ったやつ行ったわけよ、ホテル行ってみて調べてもらったらすぐ1台くれよという、それで親子の手山まで送ってくれよって言って、うん、2ヶ月間ぐらいでやっぱり買い来ましたけどね、うん、でそれをね組み立てて、今度その SSK を試運転して、うん、南部車検も取ってきたわけ、うんうん、この SSK を作り出したってことですね。それでこれを思い切って作ろうと思って、うん、まあ、自分ぐらい500台ぐらい限定で作ってもいいと思ったんだけど、うん、さあマイクロカーで失敗したもんだから、役員会おっかちゃんからバッチして大反対でさ、そしたらもう50台ぐらいにしとかれって言うけど、うん、だって50台じゃ商売だらんかいと、うん、で破れ川で発表会した時にあの200台って僕強引に言うてしもたわけよで売れたんですか。売れたっていうのはね、売れたあのどこでやったかやら、読売新聞がどこか入っとるあの下にあるあの、記者ばっかり集まってあの発表会するところがありますから、はい、うん、そこで発表したんですよ、はい、どっか場所借りるこうお金もないし、うんうん、そこへ車持ってて、うん、て最初5人ほどしか集まってこなかったんだけど、磯子さんこの車現物上がってあ、ここ持ってきてくれた、早く言えばって思って、その新聞記者の連中15人ぐらいで自分で俺乗せ俺乗せって、うん、後ろの空き地で曲がって走ったらやるわけ、それでやったんだけど、そこへちょうどね NHK の本がねカメラ持ってそれを来られたんやちゃう、うん、でそれを撮ってニュースにしてくれて、こういう会社が295万円で200台限定で今日発表ありましたということを言ってくれたわけ、ほ、うん、ったらもう事務所帰ったらもう電話鳴りっぱなしなんやちゃう、で今日とってもしゃあないと、ここで言えばやめてよ、まあ、前祝いで今日飲みに行くぞって言って、あのそうして明日から電話取ってそこでやっぱり130何台一遍取れたかな、今までのね、もう早口でいやだってそのものすごいパワーってね、早口で記憶力がいい、そうです、いやすごいわ、すごいですね、あとは人柄の良さ、はい、一番は行動力だそうですね、ちょっとしたニュースでこんなのがアメリカで流行ってるぞって言ったらもうすぐにもうね、フロリダまで普通行かないですよ。そうですね、今の例えばネット見てる人たちだって、このネットのニュース見て、あ、アメリカで今こんなことあってんだって時に、うん、そこでもうお芝居ですよ、うん、それをすげえと思ってよし行くぞって行くっていう、これ本当にね、本当にすごい。でもそれされてるのって40代じゃないですか。で40代ってちょっと守りに入ってくるあの男性だったら年齢だと思うので、もう40もう50近いですよね。そうですよね。それでなんかもう財もなしてるし、うん、ここからもう一回ファイティングポーズ、ここからさらにすごいですもんね。そう、はい、そうなんですよ。で、まあ、一応ここまでが昭和編ということで、はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。とりあえずね、昭和編の昭和編お届けしました。はい、はい、フーツチャンネルでは放送で使われなかった未公開映像も公開予定です。ぜひチャンネル登録お願いします。